はい、今ね、ラーメン食べてきました。横綱ラーメン。やっぱりうめえわ。ラーメンうめえ。
ピカピピカチュウピカピカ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 ピカチュウ。ピカピピカチュウピカピカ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 ピカチュウ。やっぱりうめえわ。ラーメンうめえ。特にね、ここの横綱ラーメン。何だかな、普通のラーメン。豚骨醤油ラーメンやったかな、豚骨ラーメンやったかな、普通の。それがね、680円なの。680円で、ネギ入れ放題。で、あとあのあれですよね。赤い唐辛子、ニンニク。あれも入れ放題。今回ね、ちょっと唐辛子、ニンニクね、入れすぎちゃいましたけど。ここやっぱり、ねえ、高速道路のさ、パーキングのさ、フードコートにしては安いですよね、680円。あ、美味しかった。お腹がいっぱいすぎる。お腹がいっぱいすぎるわ。ようみんなあれ買い玉するな。ねえ、買い玉する人何回もするでしょ、買い玉。ようそんだけ食べれるな。もう一杯でお腹いっぱい。満足。で、買い玉がね、また一杯。一杯っていうか、買い玉が一回100円っていうのも安いでしょう。ああ、堪能した。よし、今からね、ぼちぼちまた走りたいと思います。今日もええ天気や。ドライブ日和。疲れた。まだ2時間しか走っとらんのにもう疲れた。今ね、パーキング入ってきまして、で、ね、トラック降りようと思ったらさ、ね、お声かけいただきまして、もうトラックのさ、会社とかわからんのにさ、気づいてくれましたよ。運転しとる僕の姿見てさ。ありがてえよ、ありがてえ。うん、いいことあった今日も。よし、とりあえずここでね、荷物の確認と、二次目の確認と、あとね、まあ、休憩してね、ちょろっと休憩して、それからね、また走りたいと思います。とりあえずちょっと二次目のね、点検からしましょうかね。ほいしょ。よし、にじみもね、大丈夫ですね。ずれてないわ。うん。よし、とりあえず休憩しよう。トイレ行こう。我慢しとるの。
はい、今ね、冷やし飴、冷やし飴って、冷やし飴買ってきました、冷やし飴。飴湯。これなんかね、この前ね、動画で飲んだんですよ。その時にね、コメントで、なんかね、風邪ひいた時に私飲んでましたって方がおって、風邪ひいた時にね、この辺じゃ飲むんかな、地元じゃさ、飴湯、冷やし飴。で、見たらさ、生姜と蜂蜜が入っとるって。そら風邪にいいですよね、多分。生姜と、ね、蜂蜜入りの、これ飲もう。ちょうどさ、風邪ひいとるからさ。これどんな味だったかな？あ、生姜の匂いがすげえ。生姜の匂いがすげえわ。うん。うまいけど。好んで飲まんな。うん。風邪に効きそう。あ、美味しいわ。慣れてきたら美味しく感じる。あ、うま。うまいわ。ああ。これあれですね。甘ったるくないな。甘すぎず。生姜も効いて美味しいわ。うまい。うめえうめえ。マユコにすごい勢いでトラック今止まったで。トイレ我慢しとんかな。マユコにすげえ勢いでトラック止まった。ミラーも畳んでないしさ、出にくいんやけど。一番さ、最前列に今回止まっとるからさ、トイレに近いからさ、トイレ我慢しとるんかな。気持ちはわかるな。僕もそういうタイプやからね。0から一気に100までボルテージが上がっちゃうタイプだからね。わかるわ。いや、トラック乗っとるまんまやな。トイレ我慢しとるんじゃないんかな。第一波が来て、耐え忍んどんかな。さあ、ぼちぼちね、今ちょうど前に乗用車が止まっとらんからさ、出やすいから、今のうちに出とこうか。ね。さあ、ぼちぼち行こう。